次は花園です。本日は大雨のため花園駅から終点園部駅まで徐行運転を行います。そのため各駅の到着が遅れる見込みです。お急ぎのところご迷惑をおかけいたします。まもなく花園です。お出口は右側です。次は渦政です。ただいまから徐行運転を開始いたします。各駅の到着が遅れます。お急ぎのところご迷惑をおかけいたします。
まもなく渦政です。お出口は左側です。本日は列車の到着が遅れます。誠をお詫び申し上げます。